どうも、カプラです。いつもご視聴ありがとうございます。このコーナーはですね、アクアリウムトークということで、アクアリウムのショート動画、毎週ね、土曜日本編の動画を更新させてもらってるんですが、さらにね、1本、ショート動画上げてます。で、そのショート動画の内容をね、コメントとかもいただいて、たくさんの方もね、見ていただいてくれてるので、じゃあ内容をね、ちょっと深掘りして、なんか思い出話とかね、雑談を含めながら、コメントに対しても、ちょっとお返事をここのコーナーでしていこうかなと思っております。皆さんとね、ショート動画通して、コミュニケーションできたらいいかなと思っております。はい。で、前回はですね、先週から始めたんですけど、前回はアクアリウムやってて、家族から言われたダメ出し4選ということで、あじゃない、こうじゃないと。もうちょっと音うるさくしないでとかね、匂いが臭いよとか、いろいろ電気代がかかるよとか、そういうことを言われると思います。で、それに関して、ショート動画ね、あるある4選選びました。コメントもね、たくさんさらに追加でいただいて、本当にありがとうございます。でですね、今回はアクアリウム1年目、買って驚いたもの3選ということで、やっていこうと思います。はい。ではね、アクアリウム、1年目、買って驚いたもの3選ということで、1つ目、化学反応式ボンベですね。化学反応式ボンベっていうのは、水槽にね、二酸化炭素を、添加すると水草がきれいに育つっていう風にね、言われてまして、で、水草ですからね、草は光合成、二酸化炭素を吸って、で、光を浴びてね、で、光合成して育つよというようなことなんですけど、水槽内に、二酸化炭素を、足すことで、よりね、水草を元気もりもりにして、で、綺麗に育てようっていう、装置があるんですよ。で、炭酸ガスを添加する方法ってのはいくつかありましてね。例えば発酵式とかね。あと、化学反応式って言って、薬をね、混ぜて、作る、二酸化炭素を作るものだったり、あと、ビールサーバー用のね、ボンベ。あれを使って、直接、二酸化炭素を水槽にぶち込むというような方法があったりと、いろいろあるんですが、僕はね、その化学反応式ボンベってのを最初1年目に選んで買いました。YouTube でね、水槽をやってる人を結構見てたんですよ。なんか僕も水草水槽を作って綺麗に育ててみたいなとか、そんな風にね、思ってたんですけど、いざね、アクアリウム始めようっていう時に、じゃあ、二酸化炭素買うかと。何するかってことで化学反応式ボンベを選んで水草を育てたところね、びっくりほどじゃないね。びっくりするほど水草の綺麗にね、育てることができました。なのでやっぱあるとね、めちゃくちゃ簡単とまでは言わないですけど、水草がかなり簡単にね、綺麗に育つっていうのをかなり実感して驚きました。でですね、ちょっと昔話すると、僕が本当にアクアリウム最初に始めたのが、もう20年ぐらい前なんですよね。中学生、そうっすね。そのぐらいかな。当時アクアリウムショップ、通ってたアクアリウムショップの展示で、CO2 ボンベ、小型の CO2 ボンベですよ。手のひらサイズのね、手榴弾みたいなやつ。手榴弾みたいなやつ。あれのボンベが当時お店で結構売られてまして、で、それをね、CO2、二酸化炭素を添加してる、水槽ね、がアクアリウムショップにあったんですよ。それがね、また綺麗な草原レイアウトでね、で、気泡もバンバン、リシアとか、あとニューラジパールグラスとか、めちゃくちゃね、綺麗に、水槽が管理されてたんですよ。で、当時ね、中学生だったんで、高くてね、CO2 ボンベなんて買えなかったんですよ。
1本1000円とかね。お小遣いが2000円とか3000円とかの時代なんで小遣いじゃね、どうにもなんないです。本当に。なので、CO2 ボンベは当時ね、使ってなかった。CO2 の点火はもう大人がやる遊びだなと。大人の趣味だなと思ってたので、僕はね、中学生だったんで、二酸化炭素なしでやってました。アクアリウムでね。で、今でこそ、いろんなね、方法があります。イースト菌でね、発酵させてやる、発酵式 CO2 発生器とかね。あと、重曹とクエン酸混ぜる、化学反応式ボンベとか、あと、ミドボンとかね。いろんなやり方があります。ただね、当時、もう20年ぐらい前なんで、アクアリウムショップで添加してる CO2 のね、その CO2 ボンベ、それを使う以外で CO2 の添加をする方法を知らなかったんですよ。知る手段もなくて、当時ね、インターネットも ISDN の時代から、ようやく ADSL で YahooBB が速度12メガっていうね、回線を出し始めた頃で、本当にもうオンラインゲームとかも流行り始める前ぐらいの、インターネット本当に初期の初期ぐらいだったんですよね。ISDN って、皆さんご存知ですかね。ピーピロロロロピーピーとかいう風に必ず電話回線使って接続するインターネットの接続方法があったんですけど、めちゃくちゃ遅いんですよ。めちゃくちゃ遅い。画像の読み込みとか1分ぐらいかかったりして、ちょっとずつ上から読み込まれるんですよね。ピッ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 つって。で、パッて画像が表示されるっていうそういうような、本当に遅いインターネット回線。で、当時ね、まだまだ全然ネットも、発展してなかったんで、あったとしてもホームページの掲示板とかね、そういったレベルだったんですよ。今みたいにもう本当にブログとかなんとか情報がいっぱいね、簡単に携帯で調べれば出るような時代じゃなかったんで、本当に中学生の僕からしたらね、家にパソコンが、あったのも、本当に高校生入ってぐらいからなんで、中学生の時はね、本当にアクアリウムショップに通って、そこの店員さんと話をするっていうこと以外、情報を知り得ることができなかったんですよね。周りにアクアリウムやってる友達もいなかったんで、ということで、そうなんですよ。そんな時代だったんです。コリドラス1匹90円とかの時代でした。はい。で、そうですね。当時アクアリウムショップ、結構通ったな。1週間に1回とか、2週間に1回、小平のね、トロピランドっていうお店なんですけど、自転車でね、よく通いました。30分、40分ぐらいかけて自転車こいで通ってましたね。で、そこにいるお気に入りの店員さん、多分店長さんだったのかな、に、周りね、結構みんな大人の人ばっかなんで、多分中学生とか、物珍しかったのかな、よくしてくれて、可愛がっていただきました。はい、そんなね、ことがありました。で、アクアショップね、よく通ってたんですけど、トロピランドってところにね。そう。自転車でよく行ってたんで、そうなんですよ。で、帰り道に、車輪にね、自転車の車輪に、スポークに足を挟んだことがあって、全然アクアリウム関係ない話なんですけど、そうなんですよね。自転車のスポークにね、足挟んじゃって、で、ガガーって持ってかれちゃってね、足ね。で、そっから30分、40分、1時間ぐらいかけてね、自転車ケンケンしながら家に、帰ったっていう思い出があります。そんなね、アクアショップの、ほろ苦い思い出をちょっと話してみましたが、そうなんです。当時ね、そういった感じで、とにかく情報がなくて、もう CO2 といえば CO2 ボンベ、小型ボンベを買うしかないと。で、一式でセットで、とんでもないお小遣いなんかで買えるような値段じゃなかったんですよね。だから、当時は CO2、
諦めて、CO2 なしで熱帯魚をやってました。コリドラス買ったりね、ネオンテトラ買ったり、あとハイドロテラリウム、をやったりとか、やってましたね、当時ね。CS ケーブルテレビでアクアリウム専門チャンネルみたいな専門のなんか番組もあったんですよね。そういうのも見ながら、ちょっと当時はねアクアリウムやってました。で CO2 もね当時昔から憧れがあったんですよね。やっぱ高いものだ、なかなか手に入らないものだっていうふうに思ってたんですけど、大人になってそうですね、本当に最近いろんな CO2 のね今発生 CO2 を添加する方法、いろんな方法があるんだなってのをネットを見てね YouTube 見てね知りました。こんなことできるんだって。ボンベね、ちっちゃいね手榴弾みたいなボンベじゃなくて、もっとね値段も安くね、イースト菌で発酵させて CO2 を発生させたりとか、もう驚きでしたね、初めて聞いた時は。でさらにはね、今回だから、初めてね1年目、最近初めて1年目ってことですね。大人になって初めて1年目に買って驚いたものってことで、重曹とクエン酸を混ぜるね、方法で CO2 を発生させるというようなやり方で二酸化炭素の添加ができるってことで、重曹もクエン酸も両方ともダイソーの100均で手に入るって。必要なのはボンベと電磁弁、その2つだけということで、はい、買ってそのボンベをね買いました。中国のねアリエクスプレスかな、で当時買って、それでね、初めて、の水槽をそれでやってました。で確かにねCO2 あると水草がね赤く育ちやすかったり、あとニューラジパールグラスみたいなね、ああいう全景層が気泡とかねぷくぷく見えるような、そんなね、水草の育てることができて本当に感動しましたね。初めて CO2 添加が叶ったなと、夢が叶ったなっていう風に思った瞬間でした。これがね1年目買って、驚いたもの、ついに憧れてたものを手にしたっていうね、そんなところが一つ目、化学反応式ボンベでした。はい。で2つ目ですね。2つ目がねこの RGB ライト。これまたね驚きましたね。アクアリウム始めようっていう時に、僕の中で最初1本はアクロトライアングルグローおにぎりですね。で30センチキューブで始めたんで、アクロのおにぎり30センチを買おうかなって思ってたんですよ。そしたら当時人気で売り切れだったんですよね。売り切れで1ヶ月2ヶ月ぐらいライト悩んだんですよね。その間ずっと売り切れだったんですよ。あれせっかく買いたいのに売り切れじゃんって、買えないじゃんって、他のライトを探すしかないじゃんって思って、で海外のサイトで買うかと思って、ちょっとじゃあアリエクスプレスでなんかライトでも探してみようかなってね、海外輸入してみようかなって検索してたら、RGB ライトってのがあるんだっていう風にね、知って、普通の白色ライトとの違いね、実際に RGB ライト仕入れて、でそれで初めてのね30センチキューブ、使いました。そしたらYouTube で白色ライトのね水草の色とか、白色ライトで育てた水草の色を知ってたもんですから、RGB ライトってこんな綺麗なのみたいなね、こんなに緑はっきり出るみたいな、ネオンテトラの赤いライン、赤い色とかね、すげえ綺麗じゃんみたいな、青も輝いて見えんじゃんみたいな、そんな感じでその違いにねびっくり、しました。でですね、当時は海外のYouTube 動画とかも見漁ってたりで、海外の通販サイトも見漁ってたんで、たまたま見つけたんですよね。
で、たまたま見つけたのが、アプリで光の色を調光して、で、光の強さ、出力もね、調整できるライトだったんですよ。当時は、今みたいに RGB3-in-1 チップじゃなくて、赤、青、緑、それぞれ単品のね、単色が、それぞれ散りばめられてて、で、僕の買ったものは、その時ね、ホワイト LED ね、白色 LED も、散りばめられてるっていう、4色のね、で、それぞれのライトの、LED のチップ、それぞれの色を強くしたり弱くしたりできるっていう、で、しかもスマホのアプリで制御できるっていう、そういったね、ものでした。で、日本にも、その当時ね、白色 LED をベースに赤とか青、単体でポツポツポツっと散りばめられてるライトは、売ってました。売ってたんですよね。ってなんですけど、アプリで制御するっていうのは、そんなにメジャーじゃなくて、で、これなんか、新しくねみたいな。このライト、来るんじゃねみたいな。っていうことで、仕入れてね、アリエクスプレスで、当時購入しました。それがね、初めて購入したライトですね。結局だからおにぎりのトライアングルグローが売り切れで、アプリで制御できるね。だから地表数の WRGB1 ですよね。を、購入して、使ったということですね。で、やはりね、これもね、本当に最初、僕がアクアリウム、本当に中学生始めた時、大昔ですよね。大昔。20年ぐらい前ですね。は、もう、蛍光灯しか使ったことがありませんでした。で、蛍光灯の、普通のね、白色、白色の蛍光灯と、あと、ネオン管ね、紫色の、ブラックライト、はい、を、2灯でね、で、たまにちょっと赤色の、ちょっと赤っぽいような蛍光灯に差し替えたりとか、2灯しか、2つのね、2本しか、入れられない蛍光灯だったんで、そんな感じでね、ライトを変えながら、色をね、変えながら、アクアリウム楽しんでたんですけど、ライトって一度買ったら買い替えるまで買えないものだと思っていたんですよ。そりゃそうですよね。今現在も、アクアリウムやってますけど、ライトはやっぱり一度買ったらなかなか買い替えるまで、時間がかかるものというか、なかなか、そうだね。そんなに資金もね、ないし、買い替えがね、できないもんだと思っていました。なので、アプリでね、調光できるライトを見たとき、光の強さとか、光の色をね、変えれるなら、これ一本あれば全く別のライトとして活躍できるんじゃないかなと。そんな風に、思ったんですよね。一本で何本もお得みたいな。いろんなライトに変化できる。いろんな色合いに変化できるっていうね。それの技術に感動しましたね。はい。で、やっぱり使っていくうちに、好みとか、色の好みとかね。あと、育成環境が変わってもね、育てる水草が例えば陰性水草とか、あと強い光を必要とする陽性の水草とかね、そういったもの、育成環境が変わってもその一本あれば、発展ができるんじゃないかなと、一本で何度も美味しい思いをできるんじゃないかなっていうふうに思ってました。はい。それでね、当時アクアリウム始めてアプリで制御できるね、ライト購入して、たくさんいじりました。光の調整でめちゃくちゃ迷ったんですけど、それがあってね、今があるのかなと。光の調整して、いい感じにね、水草と向き合うっていうことが今はできてるのかなと思うんですけど、今でこそね、本当に RGB ライトって主流になってますよね。現在は RGB の 3-in-1 チップってのが、主流というか、一番ね、本数出てる主流になってきてるんですよね。それは電力効率的にっていう意味が結構あって、昔の WRGB とか、昔の RGB って本当に赤、緑、青、単品の単球だったんですよね。だから電力効率も悪いし、熱も出るしね。
そういった問題もあったんで、今は RGB31 チップが主流になってます。で、ただね、ちょっと最近の傾向を見てると、世界的には RGB ライト、普通の RGB ライトに何か一色足すっていうのがトレンドになってきてます。現在はね。だからその残り一色が、例えば UVA、ブラックライトだったり、ギリギリのね、そういったね、可視光の紫外線だったり、普通に白色 LED を4色目として足したりね。そういったトレンドになってきてます。で、あとはね、スポットライトタイプ。では、電球のね、フルスペクトル。RA97 とか98とか、そういったね、ライトが今は主流になってますと。今後はね、多分ね、今後は、これからはね、遠赤外線に近いね、領域の光を出すものとか、あと RGB ライトでも、さらにね、色を足して、例えば、紫らへんとか、オレンジらへんとかね、そのあたりもね、出力できるようなライトだったり、スポットライトをもうちょっと発展させたようなね、ライトが主流になって、よりね、水系を鑑賞用にね、グレードアップしてくれるような形のね、ライトが次々と出てくるんじゃないかなと。これからの、最新のライトはそんな風に、思ってますというか期待してます。はい。ということで、二つ目のね、RGB ライトを買って、1年目に買って驚いたと。多分皆さん経験あるんじゃないでしょうか。で、3つ目ですね。3つ目はもう完全にこれ個別商品です。JEX サイレントフォース 2000S ということで、全くね、これ案件とかじゃないんですよ。本当にね、今一番気に入ってるポンプは JEX サイレントフォース 2000S です。これね、2500だったかな ?3000 とかあるんですよ。バリエーションとして。僕ね、2000S がおすすめです。それも理由があるんですけど、化学反応式ボンベときて、で、RGB ライトときて、じゃあ最後なんだ？エアポンプかよって、ね。ちょっと軽めですよね。でもこのエアポンプね、かなり僕当時悩まされてまして、前回、家族に言われたダメ出し4選にも、エアポンプに関しては触れてます。音がうるさいっていうのがやっぱね、家族にとって不評なんですよね。エアポンプの音。うるさいなーってね、よく言われてました。はい。多分皆さんも経験あると思うんですけど、前回ね、いただいたコメントの中で、水槽が8本あって、エアポンプももう5台ぐらい稼働してて、音うるさいですって。でも、多分家族には諦めてもらってるみたいなね、いう感じなのかな。認めてもらってるんでしょうけど、かなりね、音がやっぱりするそうです。で、エアポンプって、本体の音よりやっぱり水が弾ける音ね、の方が結構大きかったりするんですよ。あとは、エアポンプ自体がかなり振動してるんで、それがね、ちょっとバランス崩してもこう壁に当たったりとか、床に落ちたりとかね。そうするともうすごい音、プルルって。うわ、なんだ急に音がするんですよ。うわ、なんだ2階で音がするぞ、みたいな。響いてんな、みたいな。2階でアクアリウムやってる人ね。急に音がしたとか。急に振動音がすごい音がしたみたいな。そういう経験がエアポンプに関してはありました。でですね、一応ね、静かなエアポンプっていうのを当時、ネットでね、検索するといろいろ出ました。大体ね、出てくるのが、水深。水ここと書いて水深。あと、JEX の E-Air。で、日動のノンノイズ。ノンノイズって名前からして静かそうですよね。で、あと、寿のサイレントエア。このあたりもね、あったんですけど、名前的に全部静かそうですよね。本当に。どれも静かそうな名前なんで、どれが本当に静かなのかなって。使ったことないんでわかんないし。そんな感じで、YouTube のレビューサイト、YouTube のね、レビューたくさん見ながら、最初に買った1本は水深のエアポンプ。
SPP7 だかなんだか、7ってつくやつですね。を買いました。で、最初ね、エアストーンをつけないで使ったらめちゃくちゃすごい音したんで、あれと思ったんですけど、エアストーンつけるとすごい静かなんですよ。多分エアポンプってみんなそうなんだっていうふうにその時思いました。エアストーンをつけると、静かになると。で、ただね、水深本当に静かだったんですけど、壁に当たるとね、ものすごい振動音がしてびっくりするんですよね。床に落ちてしまった時にはもう大変。すごい振動、ブラーって。何事かと思うぐらい音がするんですよ。工事中かな？ここ工事してんのかなみたいなぐらい振動音がします。はい。なので、当時ね、キッチンボードで、アクアリウムをやってた僕なんですが、エアポンプを置く場所がなくて、キッチンボードの炊飯器入れるところにね、エアポンプ入れてました。結構狭い中に入れてたんですよ。その、炊飯器入れるためのスペースですよね、本当は。なのに炊飯器の代わりに外部フィルターと化学反応式ボンベを入れてたんですよ。そこにエアポンプも入れてました。はい。なので結構ね、配線とかでも中ごちゃごちゃで、もう本当に隙間がないんですよね。そんな中でこう、ケーブルとかチューブとかに当たるとね、プルルルって音が鳴るんで、壁に炊飯器が置いてある、そのラックの中の壁ですね。それに、吊り下げて、で、空中に浮くような感じにして、水深を使ってました。はい。そんな風にね、ちょっと置き方を工夫してた時期がありました。吊り下げたり、絶対に他のものに触れ合わせないようにね、絶対に他のものに触れないように置いたりとか、本当に苦労したんですよね。結構置き場所はだから工夫して大変でした。で、なんかね、新商品の JEX サイレントフォースがあると。めっちゃ静かだよっていう風に言われてるってことで、それを買ってみました。買ってみたんですよ。Amazon かなんかで買ったのかな。そうしたらね、そのポンプには驚きですよ、本当に。床に落とそうが、壁につけようが、逆さまにして設置しようが、何にも音しないんですよ。で、なんならエアーポンプの上に何か物を置いても全然静かだし、本当に驚きました。JEX サイレントフォース。あれはね、画期的ですね。本体が揺れないんですよ。いや、揺れてるんですけど、音がしないんですよね。いや、揺れてないか。本体揺れてないんですよね。中身ちょっと分解してなんか見たことあるんですけど、ポンプが浮いてんですよね。中で。ちょっと何言ってるかわかんないと思うんですけど。ポンプが浮いてんすよ。そう。うまくね、触れ合わない。うまく浮いてんすよね。すごいんすよ。あれはね、画期的だったんすよね。で、サイレントフォースいいじゃんってことで、なんか一番大きい3000だかなんだか、2500だか、なんかちょっと大きいタイプ買ったんですよ。そしたら、たまたまだったのかな。結構ね、音がするんですよ。ブルルルって。床とかに触れると、若干なんか振動音聞こえるんですよね。フルフルルルって。で、2000S は振動音しなかったんですよ。出力がちょうどいいのかな。本体に対してね。だから2000S だと静かだって。1500ってのも確かあるんですけど、あれだとね、ちょっと流量が足りないというか、一つのエアポンプで3つぐらいの水槽に1個のポンプでエアレーションしてるんで、ある程度パワーが欲しかったんですよね。なんですけど、ちょっと2500だとやりすぎたかなと。3000かな。やりすぎたかなと。音がするんで。なんで今 2000S 使ってます。はい。1時間に2リットルだったかな。結構普通にいっぱい流れるんで、十分。エアレーションするには十分の容量です。とにかくこの JEX サイレントフォースに、使ってみて、めちゃくちゃ驚いたというか、本当に買ってよかったなと思ってます。他の商品が悪いって言ってるわけじゃないですよ。全然否定してるわけじゃないんですけど、JEX の E エアとか、リツのノンノイズ、あれはね、本当に静かだっていう風な話ですし、で、いろんなね、中国製の、静かなね、エアポンプ、たくさん今最近、出てますよね。
本当に静かだよ。だいたい静かなのって、流量落としてあるんですよね。0.6 リットルとか。割とだから出力の、弱めのものは割と静かに、作られてるって感じですね。ちっちゃいのに大きい出力とかを求めるとやっぱり、音がするのかな。それはまあしょうがないのかなっていう感じですね。まあだからまあ、ちょうどバランスの取れたね、ZEX のサイレントホース 2000S はまあちょうどそのバランスが取れてるのかなっていう。まあちょうどいいな。僕の使ってる環境ではね、分岐もしたいし、ある程度パワーも欲しいし、まあ、置くスペースもないしってことで、本体があまり揺れないね、エアポンプ。ということで、まあ、ZEX のサイレントフォース 2000S がめちゃくちゃ相性が良かったという感じです。はい。はい。ということで、今回は、アクアリウム1年目、買って驚いたもの3選ということで、化学反応式ボンベと RGB ライトと、ZEX のサイレントフォース 2000S が僕の中の3選ということで、紹介しました。ここでね、ちょっとコメントを読ませていただきたいなと思うんですけど、コメントがね、この動画0でした。コメントなかったんですよね。寂しかったなと思って。皆さんのコメントお待ちしております。前回のね、動画、アクアリウム、家族に言われたダメ出し4選。一応ね、こちらでもね、同じようなこと、ライトだったりね、水槽のエアポンプの音に関してだったりとコメントがあったんでね。で、ちょっと紹介させていただきます。大根アンカーさん、新シリーズおめでとうございます。自分も家族によく音がうるさいとか言われてましたが、最近はもう何も言われなくなりました。ということで、そうなんですかね。やっぱ諦めてくれたんですかね。容認してくれた感じですかね。アクアリウムもやっぱり長く続けてると、音しょうがないかなって思ってくれるんですよね。こんなに楽しんで、水槽ね、アクアリウムやってんだったら、このぐらいは許してやるか、みたいな感じで見てくれてるのかもしれませんね。うちはそんな感じです。はい。パパキングさん、うちもリビングの家具の上で45センチ水槽から始めましたと。今はリビングに水槽2台、60センチレギュラー1台、30センチキューブ2台で運用しています。徐々に麻痺させていくのがポイントですと。リビングに水槽があると共通の話題ができていいですね。子供も餌やりしてくれますし、ということで、いや、本当にね、その通りですね。魚の話とかじゃないですけど、水草きれいに育ったねとかね、餌やりとかね、子供がやってるのを見ると、こうやってね、生き物に触れ合うのもいいのかなと。魚が餌を食べてるのもね、見ながらね、ほら、餌食べてるよとかね、これあげすぎだよとかね。子供っていっぱい餌あげたがるんですよ。本当にこんなにいっぱいあげたら食べきれないよとかね。そんな感じで、話してね、話しながらね、リビングでアクアリウムできるんですけど、やっぱりね、家具の上で、水槽を始めるって方もやっぱり多いのかなと思います。水槽代がね、家具の上で、アクアリウムやると水槽代が必要ないんでお金が浮くっていうね、そんな良さがあります。はい。パパキングさんもね、最初は1台だったんでしょうけど、徐々にね、水槽を増やすことを大成功したというような感じで書いてあります。おめでとうございます。皆さんはね、少しずつ家族に、水槽をね、増やす際は、ちょっとずつ慣らしてね、目を慣らして、感覚を慣らしていただいて、で、こっそりとじゃないか。そろそろ追加していいみたいなね。お伺いを立てて少しずつ増やしていくのもね、いいんじゃないかなと思います。とも3133 3133はい、皆さん、妻や家族に言われるというようなことですが、我が家は妻の私がアクア歴が長く誰からも苦情を言われてません。という笑いということで、反対に主人もアクア好きだったらよかったのになーってすごく思ってますと。うちも水槽台8台ありますが、地震来た時の漏電対策もっとしないとなぁと思っています。はい、コメントありがとうございます。いや、ほんと、それ最強っすね。ともさん家では、奥様が
アクアリウムやられてるということで、誰も文句を言わないと。奥さんのやってることに誰も口を出さない。素晴らしいですね。めちゃくちゃ、やっぱ最強ですね。奥さん最強。本当に。僕も奥さんがやってることに対してほとんど言わないですもんね。やっぱりね。はい。ただね、やっぱり、同じように逆に思うんでしょうね。主人もアクア好きだったらいいのになーって思う。うちもそうです。奥さんもね、アクアリウム全然興味ないんですよ。魚と興味ないし、水草も、水草綺麗に育ったら、綺麗だねぐらい。お、綺麗じゃん、みたいな。その程度です。はい。なのでね、ちょっと一緒にボトルアクア作ったりとかね、コケリウムやったりとか、お店に行って、水草選んだりね、流木選んだり、する、っていうのも、いいかなと、憧れかなと思いますけど、その辺はね、友達作ってやれってことですね。はい、友達いないんですいません。友達になってください、皆さん。よろしくお願いします。としひろぐさん。あるある同感ですと。うちにはリビングに8つ水槽を置いてます。8個も水槽置いてあるんですね。すごいですね。で、妻の機嫌のいい時に許可を取って徐々に増やしていきました。で、キッチンカウンターの上がおすすめですと。地震対策してねと言われるんですが、まだ手つかずです。エアポンプも5つ使ってるんで、それなりにうるさいですねっていう風にコメントいただきました。8つ水槽ある部屋ってすごい広いですね。リビングに8つも水槽置いてあるんですね。いや、羨ましいな。妻のご機嫌いい時に許可を取るっていうのはやっぱり大事なんですね。なんですかね、やっぱ誕生日の時とか、今度僕の誕生日の時に水槽増やしていいみたいな。っていうような、プレゼントいらないからちょっと水槽増やしていいみたいな。そんな風に、少しずつ増やしていくのがね、いいのかもしれないですね。でやっぱ地震対策必要ですよね。コンセントの濡れ、水漏れ対策ね、必要ですよね。うちもたくさん言われました。で、エアポンプをね、たくさん使ってるんで、やっぱりそれなりに音がうるさいということでね、エアポンプね、何使ってるんでしょうね。ちょっと気になるところなんですけど、はい、コメントありがとうございました。はい、あとね、剣士高峰さん。これね、ちょっと、興味深いね、コメントだったんですけど、音の問題ということで、水槽やってるとね、音の問題、家族から言われるんですけど、水位をわざと高めにして、フィルターから落差を小さくしていますっていう風にありました。これ、多分、外掛け式のフィルターなのかなと。多分そうじゃないかなと思ってるんですよね。外部フィルターで、突出口を水面の中に入れてるとかね。うちもそうなんですけど、そうすると水面が揺れないんで静かなんですけど、多分外部フィルターじゃなくて外掛け式なのかな。外掛け式だと、ちょっと水位が減ってくると、ピチャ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 すごい音がするんですよね。だから、そのあたりで、水位を少し上げてね、外掛け式のフィルターからの落差がないようにしてるのかななんて、ちょっと、どうなんでしょうね。水位をね、高くするっていう対策もあるなって。確かにそうだなっていうふうに思いました。はい。エアポンプ、あとね、皆さんどうなんでしょう。エアポンプの対策ですよね。エアポンプの気泡の音ね、プクプクプクとかね。あの辺の対策、皆さんどうしてるんですかね。エアポンプの音は静かなものたくさん売ってるんですけど、推進とか、ジェックスでも日動でも、寿でも、本当に静かなポンプたくさんあるんですけど、気泡がね、弾ける音、あれだけはね、どうしようもないのかなーって、思います。皆さんね、どんな風にしてるのかっていうのね、またね、ちょっと興味があるというかコメントね、教えてくれると嬉しいです。今回はアクアリウム買って1年目に買って驚いたもの3選ということで、化学反応式ボンベと RGB ライトとエアポンプを紹介させていただきました。皆さんもね、初めて買ったもので、驚いたものあるんじゃないかなと思います。こんな感じでね、次回もね、ショート動画
ショート動画の内容を深掘りしてね、話して、やっていきたいなと思っております。コメントもね、いただけると嬉しいです。それに対してね、ちょっとお返事も、して、こういったね、動画で紹介させていただきたいなと思っております。はい。ということで、今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。また別の動画で会いましょう。バイバイ。